反対側もうちょい手上げやな。顔も上げたりしてやんか。そうそう。グイッと。ああ、ええな、それぐらいで。くるっくるっと回して。回したくるくり。まあええんちゃう。で、もんまなあかんじゃん。チューブに検体を入れて10秒以上、ちょっとこう下でもんで。で絞り取るようにこう。できた。もういい？で先ちょっとなんもないんか。ある。これやろ？はい。で、ここ？うん。ここに入れるの？うん。鼻水もえ？もっとやろう。なんでいいぐらいさ。もうなみなみとした。なんでいいといいと。いったいった。お、そうやん出えへんな。どっちに出たらどうなん？手に出たらそうだ。C はせんでたな。うん。C は何？ C だけやったら陰性うん。で T に出たら大丈夫そうやな。そう。こんだけ何も出てないと。15分か30分ぐらいの。一応。15分から20分以内にって書いてある。